こんにちは。今日は天井を作っていきます。もともとついてた何とも言えない素材の天井をちょっと必要ない部分をまず切って、その後に基礎をね作っていこうと思います。これはね、私がね音が苦手なのでイヤーマフを買いました。これ超快適ということで、今日は張り切っていきます。いくぞ。切ります。はい、じゃあ天井をね切りますよ。この辺から切ろうかな、一旦。あ、真ん中からいっちゃう。これがあると最終的にね良くないから、作戦としてはこの天井材を木で挟み込みたいんだよね。そう今なんでその真ん中辺にしてるかっていうと、そこに基礎があるんだよね。この裏に基礎がちょうどあるから、こんな感じでここをこうピーッと切ります。こんな感じかな。これで切ったのを取り付けるとこんな感じ。こんな感じ。これをくっつけますよ。これは基礎の部分だね。これは薄いから上に上げて、もうピタッと天井にくっつくから、これで固定する。なのでこの鉄骨が出てる部分に全部木をくっつけていくって感じだよね。そうだね。これを今から切っていきます。じゃあこれがもう1本長さ取れてるやつね。印つけたからもう1本切っていくよ。同じ長さが取れました。これをね、これと同じように取りたいんだけど、45ミリ、丸のこ45ミリで切れるようにセットします。はい、じゃあ切ってください。同じ幅の板が作れましたね。ここ見たら分かる。ちょっとこっちの方が薄いんだよ、ね。これで材料ができました。まず一番大きい材料、ここからここまでじゃないと邪魔になっちゃうからね。元ある鉄板の部分だね。そうそう、これが邪魔になっちゃうから、また同じやつかな。今切り出したちょっと薄いやつがで、ここがなんで薄いかっていうと、これ分です。これとこれ足してこっちの木になるようなイメージ。ここの厚さを合わせたってことね。そうだね。これで天井の基礎ができるね。よし。これで基礎が全部これで入る状態。ここの部分はここまでんだよね。ここまでちょっと短めのやつをそのままステンビスで貼り付けると。天井の基礎がこれでできました。シミの上シーラーネタつける？ガシガシつけるのね。こうね。はみ出すとこれこっちにこ覚えてるか。整える？こうね。
はもうよくわかんないレベル。はい、じゃあ終わり。いいと思いますよ。取れました。ボキって取れたね。間違って線を巻き込んだようなので一回取ります。はい、これで大丈夫です。ライトの配線か、できます。このライトの先を日干しのメスをつけました。こうプラスとマイナスでね、それぞれプラスとマイナスで。でこれプラスがどっちマイナスがどっちって印つけとくかい？黒い方がねマイナスだわ。分かりやすいように赤と黒でやってるけど同じ配線だよね。そうなんだよね。これただの色分けだからね。じゃあこれから配線の束を出す穴を開けます。天井にね。いきまーす。はい。ギリギリに穴開けて。
戸口テープを買ってきました。9ミリの黒、ここのね、この脇っちょに貼っていきます。こんな感じで。でもこれ1メートル48円とかだったからね、ちょっと多めに買ってきました。よいしょ。こんな感じに仕上がりましたよ。ここが23ミリになるように、ガイドを作りました。なのでこれの中心点をこうやってできる定規を作りました。じゃあこれで中心点を作ってくださいね。今回はこの新しい道具ハンドナッターを使ってみます。これはこういうネジ穴を開けられるっていう道具で、中身はこうなってる、こういう筒ので、ここにちょっとネジのこのハンドナッターでこれを設置していくっていうものです。これ止まらないね。もちろん止まんないね。そこにちょうどね、これ9ミリ。これが、今下穴の径が 9.1 ミリっていうのを使ってます。これはいろんな種類があるもんね。で今回私たちが使うのがM6 っていうネジだね。そうで、どこにこのエビナットかこれを使いたいかっていうと、この元々あったこういう穴にこのネジ穴にして、こういうところをこうやってつけて木を止めたいっていう作戦なんだよね。取り外しができるようにっていうのが今回ね最大のね難しいところだから、これではいやってみてください。これで今このエビナットが貫通してる状態。閉めてみますよ。はい、どうぞ。
このね部分がね潰れてで外れなくなったと。これがねこのプラスチックにもネジが刺さりますよっていうお話です。でこれを元あった穴のところにネジ穴を作ろうと、ハイエースの中にねっていう流れです。はい。これが今の状態だと入んないんですよ。大きいからこれの径が。この径が大きいからこれが入るように 9mm にここを広げます。このねドリルタケノコビットでいけるので、この 9mm っていうところに合わせてここまでだよってマスキングしときます。これで入るね。これできました。取り外し可能な壁ができます。じゃあこれで全部のね穴をねどんどんやっていきます。いいでしょう。いいですか。端っこのこの天井がちょっとアールがあったりして収まりきらないので、端っこを切って調整していきます。丸のこで45度で切っていきます。こういうところがさ、貧乏 DIY。どうだこれで。浮いちゃうのでボンディをして一晩放置します。ここに出てますね。これでボンドを拭き取っておいて、ちょっと濡らした布だね。で、OK だな。でこれに対してこういう使える板を使えさせて押さえ込みます。グッとね。これではみ出てきたボンドをもう一回拭き取ってで一晩置きます。はい、じゃあ天井が晴れました。思ったよりいい感じだね。そうだね、隙間がちょうど均等になるように見えるのでなかなか綺麗に入ったと思います。一応なんでビスでやったのかっていうと、今回は一応外せるようにっていうのが一番のね今回の難所でもあるので、ビスでやったっていうのと、綺麗になるようにちゃんとチョークで引いてまっすぐにしました。でこっちはもともとある穴を広げてボルトが入るようになったっていうのでネジ穴を作って、そこに同じ太さのボルトを入れました。なのでここも外せば全部外れますという作りになってます。黒の合板を裏に入れて、その上からこれを貼ることで裏地がこう綺麗に黒が見えるっていうのがこだわりポイントです。ちょっと近くで見てみる。はい。
でこういう感じで太さを変えた。この細いのと太いのとを並べて、どこに何本入れたらかっこいいか、この幅に対してどうかなっていうので、真ん中4本がなんかバランスいいねっていうことでこの並びになりました。でこの板は実ははめ板で、はめ板の羽の部分を切ってさらに半分にしたのとっていうので作ってます。なのでなんではめ板かっていうのは、ただ薄さがそれがちょうど良かったっていうだけだからね、ここのね、なんかなぜここの溝あるのとかは全部はめ板だからっていう理由です。あとはあれだね、そのライトの位置も結構難しかったよね。やっぱり私たちのね、車体の長さも違うから、実際にこう当ててみてこの辺りかなっていうので、裏地の合板とこのはめ板の太い板のところにちょうど合わせて穴を開けて、後で取り外しがしやすいように先に線を出してます。またね、何回か後にバッテリーをやるんだけど、その時にこうカチッて簡単につながるような作りになってます。では次回も作業を進めていくので楽しみにしてください。バイバーイ。結構べちょべちょつけるんだね。で横にならしていって、入れるんだ。一回色をこう染み込ませる。僕左利きなんだけど。怒られた。Catch me if I fall.